定が使われるじゃないですか。すごい量ですね。3キロ、3キロこれ。1日1食3キロぐらい。1回、お昼3キロ、夜3。3キロっていうと茹でると倍の6キロぐらいになるんで。で、6キロ単純に50人で割ると、まあ、100グラムちょい。普通のあの、パスタの半分ぐらいになるんですかね。トさんもパスタ通なんですか。いや、まあでもイタリアなんでパスタ食べることは多いですね。どうですか、ここの。いや、ちょっとまだ食べてないですけど。でもリスターが作ってくれてるんで美味しいと思います。いただきます。いいです。やりすぎて消えちゃう。お願いします。え、俺20っすよね。え、これ20。背番号も。俺何番ですか。いつもの番号。12。俺57がいい。なんで。息子の誕生日だから。っていうので今年57にしたんですよ。あ、こいつもなんですね。でも12もしたら。うちの子に 5+7=12 だからちょうどいいねって言われて、おー、いいね、いいね、じゃあ12だ、じゃあ12だ、そのまま。おー、パスタどうでした。え、すごい継続で美味しかったですよ。美味しかった、最高です。はい、ありがとうございました。背番号もお願いします。22番号、はい、10番です。背番号お願いします。なんて今24番。アソさん今なんて10番です。チャーやっぱり今これ言ったらチャー。緊急インタビューです。10番に、新しい10番についで緊急インタビューです。どうですか。え、誰ですか、新しい10番。やばい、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 全然面白くない。ただの1試合、ただの1試合。関西人とは思えない。新鮮試合、新鮮試合。濃いもの、濃い。濃いめだ。濃いめだ。Hot? Good? Eventually? Good. Good job. どうですか、すごい楽しそうですけど、久々の代表の活動。インタビュー始まった。楽しいですね。はい。まあ、でも僕らは遊びに来たわけじゃないんで、勝ちに来たので試合に。ここまでですよ、遊ぶの。いや、なんか久々の活動だからこう楽しみにしてるとか思いがあるかなと。いや、やっぱり特別なんで僕にとって。もうかなり長いこと代表にいますけど。こんなにも期間が空いたことなかったし、ふとやっぱり代表の試合したいなみたいな思う時もあったんで、やはり特別なものが、感情っていうのは生まれる試合だから、代表戦ってそういうのも全部楽しみながらやりたいなと思います。昨日一日やってみて、なんか久々にやってみてどんな気持ち。まあ、昨日はまあリラックスというか、まあちょっと久しぶりに再会できて嬉しかったし、楽しかったし、まあ今日からしっかり集中的にトレーニング始まると思うんで、まあオンとオフはしっかり切り替えて、まあいい相手なんで2試合とも、まあこの2チームに勝てたらすごくいいリスタートが切れると思うんで、そこ目指してやってきます。頑張ります。とりあえず勝ちますよね、うん、それが全てですもんね。勝つことが多分一番喜ぶと思う、みんなが。中身も大事やし、いろいろ大事なことはありますけど、代表っていうものは重いなと、確かに感じます。長くいてもやっぱり毎回思うんで、
刺激は受けますね。やっぱ他の選手とあえて意見交換してドイツどうとかスペインどうとか聞いてなんか新しい刺激もらえるんで、それが1年空いてたっていうのはね、やっぱ恋しくなりましたね。ちょっと、あと1人、あと何人いけますか。チャイムする。あー、じゃんけんじゃんけん最初はグー、じゃんけん、あ、いける。やべ、バナナ食ってるからダメよ。別にいいでしょ。いい、そんな NG ポイントある。L ディビジの平均の 1.5 倍が最低賃金、外国人枠の最低賃金で、俺の時結構良かったよ。あ、外国人枠なんだ。そう、もう現状の今年の年俸で言ったら匠君、匠だろうな。か、タケフさん。いや、俺はないっすよ。お前、お前来るってエゴいな。早いな、来るのが。いやいや、カットとかじゃなくて嘘っすよ、これは。いただきました。ありがとうございます。もう、うん、安い、あの今日の活動みたいなやつ使ってほしいわ、これ。ありがとうございます。ロストしたら切り替えてすぐディフェンス。そういうところ、あっち切り替えのとこやるよ。はい、こう、もうちょっと、はい、こう。はい、行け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 。行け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 。はい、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 
ね、そうじゃん。いたいな。藤間翔シュート。皆さん、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様でした。いい汗かいた。疲れました。ですか、久々の代表のトレーニング。いやでも楽しいですよ、いっぱい。久々にやるって。こんにちは。今日の練習いかがでした？今日の練習は、いや、やっぱなかなか激しい練習でしたね。まあ、代表でまたこうやって活動できて嬉しいです。お疲れ様です。お疲れ様です。久々ですごい刺激になる場なんで、まあ、いっぱい勉強してチーム持ち帰って、今チーム出れてない状況なんで、そこで、まあ、出れるように今回コンディション整えて、ね、いろんな刺激もらって自分の今後に生かせればなと思います。久々の活動ですけど。そうですね、まあ、やっぱ代表っていうのは僕は常に意識はしてますし、まあ、僕がなんで海外に行ったかって言ったら、やっぱ代表で活躍するために海外に行ったので、チームに移籍したので、まあ、だから、うん、まあ、ないことはなんて言うんだろうね、逆に自分がこう次招集された時によりレベルアップして戻りたいなって思いながら常に逆にいましたし、まあ、でもなんかみんなすごいね、この間にビッグクラブに移籍した選手もいるし、こう今までなんて言うんだろう、のチームじゃないチームに移籍してとか違うリーグに移籍して活躍している選手もいるので、やっぱ個人がどれだけ成長しているのか見るのもすごい、毎回代表はみんな本当成長するんで、毎回見るたびに楽しみですし、まあ、それと同時にやっぱチームとしてこれからやっぱそういうみんながなんて言うんだろう、蓄えていた力をどうやってこう集結させて、まあ、今回2試合新人ありますけど戦っていくのかは、まあ、すごい楽しみではありますって感じです。ちょうど着いたぜ。ありがとうございます。お疲れです。お疲れです。ありがとうございます。